ーラーもつけております。暑い。そう、今日はツインテールをしました。やっぱツインテールをしてね、気合を入れました。あ、野球ボールありがとうございます。クリーニング、クリーン、クリーン、待ってくださいね。クリーン大会なんてっけ、ちょっとド忘れしちゃった。クリーン活動クリーン大会じゃなくて、なんだっけ、クリーン大作戦じゃなくて、クリーンなんだったっけ、ド忘れした。さ、ちょっと台本とかもちゃんと覚えてたのにさ、終わった瞬間忘れちゃった。クリーン活動、とりあえずクリーンをしたんですよ。最近結構気になってます。キャー、ありがとう、気になってね、もっとそう、クリーン活動でゴミ拾いもたくさんしてきたんですけど、そのどういう大会かと言いますと、なんかゴミでポイントがあるんですよ。ループしてる？嘘。クリーニングかも、クリーニングかもしれない。そう、とりあえず海のゴミを拾う大会だったんですけど、あ、ビーチクリーニングです。ビーチクリーニングをしたんですけど、そう、イクノちゃんと一緒に。なんかゴミによってポイントがあるんですよ。プラスチックがなんかポイントが高くてとか、そういうポイントを競うっていう大会なんですけど、まあ全然そんなね、どうなんでしょうね、私たちは何位ぐらいだったんでしょうね行った方いませんか？さすがにいないかな。行く橋っていうとこであったんですけど、さすがにいないですかね。来てた人誰かいらっしゃるかなーって期待をしてたんですけど、いましたか誰かその何ポイント取ったかは YouTube を見てくださいなんか面白かったですね。今日はなんで早い時間なの？これが終わったらね、ちょっとたくさんリハの練習をしないといけなくって、ちょっと早めにショールームして集中して夜までやりましょうっていう気持ちです。結構リハーサルが迫ってきてるので、ちょっとあんまり長くはできないんですけど、ちょっと早い時間に始めました。このジャージはブースティー祭りと一緒じゃないです、私の私服です。見て、これを買いました。今日カルパス2個。なんかさ、コンビニとかでさ、カルパスがあったら買っちゃうんだよね、たまに。カルパスとチーズのやつめっちゃ好きなんだよね。なんか手軽にさ買えるし。え、今日食べた？すごい、カルパス美味しい。はい、ジューシーですお誕生日おめでとう、みんなおめでとう言いましょう一緒におめでとう、お誕生日なのね今日。カルパス食べてね、いっぱい誕生日なのね今日。私は誕生日まだまだだな。聞いて、今日ねクリーニング大会に行って、高校生の方がいらっしゃったんですよ。高校生の方がいらっしゃって、ちょっとお話ししたんですね、ゴミ拾う時に。その時に、あの、いくのちゃん中学生なんだよ、この子中学生なんだよって言ったら、みんな、中学生なんですか、めっちゃ大人っぽいですって言ってて、私は何歳に見えるって聞いたら17歳って言われて、その子たちは高校1年生だったらしいんですよね。だから同い年か1個上に見えたらしくて、
ショックだった19歳だよって言ったら、いやー本当ですかって感じでした。恥ずかしい。17歳にしようかな。でも2個だからまだよかったね。12歳とか言われたらちょっとさ、あマジってなるけど、高校生だからまだね、結構いい感じじゃないね。フレアノットさん、お返しありがとうございます。アリサちゃんハートありがとうございます。ゆさきは16歳？どういうことかな松尾さんバラありがとうございます。チージリンモンさんハートありがとうございます。アリサちゃんハートありがとうございます。そうだよね、若く見られていいか。おいしい。もう本当に結構頑張って拾ったので、結構もう帰りのバスでは爆睡してました。いくのちゃんと二人でもう本当に爆睡。うどんいいな、美味しそう。今日はツインテール、ツインテール、ポニーテール、私はおこテール。知性と品を感じる。本当？本当に？嬉しい嬉しいこと言ってくれる。ね、ツインテール好きな人多いよね。今日はいつもよりちょっと緩めなの、ここはちょっと。明日さ、ハロウィンの仮装だからさ、何の髪型しよっかな。こんばんは、こんばんは。何時までしよっかな。明日コスプレ配信したいけどさ、そのコスプレのままでお家はちょっと帰るの恥ずかしいかもなーみたいなもしそのままで帰ってこれたらしようかな街中で歩いてたらちょっとびっくりしちゃう、まだハロウィンじゃないのにって31日だったらさ全然歩けるかもなんですけど、明日だったらねちょっと早撮りだよね。ハロウィン結構早撮りになっちゃう。アイちゃんハートありがとうございます。私何時から始めたんだろう。みんな今日は何してたんですか。逆に皆様は今日は土曜日か。土曜日だから19時8時ちょい過ぎくらい。なんかアイラインがもう取れてますね。結構虫がいっぱいいて、あもうなくなってる。蚊に刺されたんですよ何個か。まだ若いんだなって思ったんですけど、なくなってるみたい。ショック、見せたかったのに。結構ねここら辺を蚊に刺されてたんですよ。でももうないみたいないかな、ないな、もう治ってますね。結構早いね。結構何個か感じされてたんですけど、ショック見せたかった、ないみたい。あ、明日入試なの？頑張ってね。何の入試？高校？高校は早いか。大学？中学？何の入試だろう。え、喉仏ある私。嘘。普通みんなあるのかな。
ある？喉仏ってみんなあるんだっけ？あないな。大学院すごい。大学院すごいね。4年間大学行ってからの大学ってことだよね。すごい。渋いちゃんにもあるんだ。明日触らせてもらおうかな。じゃあ、うん、ナッツさん、だるまありがとうございます。ゆいゆいさん、お菓子ありがとうございます。杉太郎さん、ハートありがとうございます。今日は冷たいルイボスティーを入れました。入れました。ペットボトルから入れました。めっちゃ冷たい、冷たい、氷いっぱい入れた。うん、愛ちゃん、バラありがとうございます。ありさちゃん、ハートありがとうございます。赤い色だよ、ルイボスティ。唐揚げ定食さん、野球ボールありがとうございます。ひんやり。でもさ、なんかやっぱりさ、もう結構昔からだと思うんですけど、運動した後とかってやっぱ麦茶がさ一番だよね。一番じゃない？杉太郎さん、ミラーボールありがとうございます。今日もそのクリーン、あ、ビーチクリーニングのところにも冷たい麦茶がたくさん置いてあって、やっぱり麦茶はどこの世界でも、そんな遠く行ってないんですけどどこの世界でも麦茶は、運動した後は麦茶なんだなって思いました。ね、だいたい麦茶置いてありますよね。でも私、お茶の中だったら緑茶が好きかも。緑茶大好きなんだよね。ゆうゆうさん、お菓子ありがとうございます。そう、いくのちゃんとね、行ってきたの。今日初めてでしたね、二人で仕事は。のっつさん、ハートありがとうございます。しょうたーん、だるまありがとうございます。緑茶おいしいよね、本当に。あいちゃん、バラありがとうございます。ありさちゃん、ハートありがとうございます。今日はちょっとループしないんじゃない？調子いいんじゃない？いくのちゃんとお話ししたよ、いっぱい。一緒にね、たくさん車に乗ってたからずっと話してましたね。あとはいっぱいゴミを一緒に拾いました拾いましたね。でもなんか結構なかなかね、そんな大会とかには出たことがなかったので、すごいもう初めて出してした。めっちゃ3回ループした、ごめんね、3回しちゃったか。でもね、この前やばかったもんね。この前もう数えきれないぐらいループしちゃったもんね。しかも歌ってる途中にね歌ってる途中に何回もしちゃった。あー、11日嬉しい。のっつさん、だるまありがとうございますね。カラオケ配信した時やばかったよね。もう数えきれないぐらいね、ループしたよね。その時に比べたらねだいぶマシだよね14日じゃないよ、11だよ盛らないでそう、ツインテールだよ。さ、こういう髪型も好き、結構。TH さん、愛してる、ありがとうございます。今日前髪が長いかな、ちょっとこうして、キャー。そういえばマリタンが私と同い年になりましたね今日あれですね、生誕祭だったよね。
日配信は始めたというよりかは連続配信ですね。ちょっとどこまでできるかなっていう。待って、マリタの生誕祭今日じゃなかったっけ。私今日と勘違いしてたかもしれない。あ、勘違いしてた、危ない。私今日かと思ってました。キャーン、危ない。違うか。私なんで勘違いしたんだろう。あら、私なんで勘違いしたんだろう。まあそれは置いといて。危ないです。みんなに今日マリタの生誕祭だねって言い回るとこでした。アイちゃん、ハートありがとうございます。さん、ナイスありがとうございます。ノッツさん、カブちゃんありがとうございます。香港のジャッキーさん、ハートありがとうございます。よいしょ。やっぱり冷たくて美味しいな、ルイボスティー。トモハンさん、ハートありがとうございます。塾があるから行くね。頑張ってね、塾。いっぱい勉強してきてね。頑張ってね。行ってらっしゃい。頑張って。カレンちゃんが TikTok、 そう。カレンちゃん TikTok 始めてたね。始めてた。可愛かった。シネマの中のフィーリー踊ってた。あ、ループした、絶対今。私にはわかるもん。今、ループしたでしょ。したよね、絶対した。ルイボスティー苦手なの。あ、でもちょっと癖あるよね、ちょっとだけ。もう分かります、私には。ループしたら分かるよ君。香港のジャッキーさん、風船ありがとうございます。もう勘で分かります。私最近めっちゃ見てるもの多いんですけど、ちゃんみなさんのオーディション番組。あ、ループした今絶対。わかる。ヒージリンモンさん、ハートありがとうございます。ちゃんみなさんのオーディション番組めっちゃ見てほしい。めっちゃいいです。なんかもうちゃんみなさんの考え方がすっごい素敵なんですよ。考え方っていうか、そのなんか、なんだろう、なんか全然もうビジュアルとかそういうのじゃなくて、なんかどれだけ響くかとか心にね、もうめっちゃなんかすごい感動します。しかもめっちゃもうみんなそのオーディションに出てる方たちがすごいんですよ。もうダンスも歌もめっちゃくちゃ上手で、もうめっちゃくちゃレベル高くってすごいです。もう見てほしい。本当にね、ずっと見てます。結構何回も見ました。そう、本当にね、いいんですよね。ふみチャンネルさん、音波ありがとうございます。シロさん、ハートありがとうございます。松尾さん、バラありがとうございます。ループしたが、ループしたかと思った。ループしたって言ったしね。そうね、もしかしてどっかで私のこと見た。知らない間に私のこと見てる人いるかもな。父はなんか、いたかな。
結構どこにでも私いると思うんだよね。ループしてるよね。ごめんね、本当に。ループしてるよね。多分結構さ、あれだよね。なんだっけ。こういう、いっぱい家族が Wi-Fi を使ってる時は、結構ループしちゃうのかもしれない。ごめんなさい、本当に。見てくれてありがとう、それなのに。嫌だよね、ループしたら結構。うわ、止まったってなるよね。香港のジャッキーさん、風船ありがとうございます。ノッツさん、バラありがとうございます。ユーユーさん、ボールありがとうございます。おやっきーさん、お菓子ありがとうございます。そうだよね。ゆうたろうさん、風船ありがとうございます。レンにはクマありがとうございます。ありがクマ。いや、ルームしてる時の顔変？いやー、見ないで。やだ。変な顔で止まってそう。ずっと可愛い顔しとかなきゃ。目もずっと開けとかないと。私の可愛さに驚いてループしてるだって。そんなことある？そんな都合のいいことありますか？本当？ショールームさん。ね、多分家族がなんか YouTube かなんか見ていっぱい使ってるんでしょうね、 Wi-Fi を。ありさちゃん、ハートありがとうございます。そろそろ終わっちゃおうかしら。ランキング読もうかしら。読みますね。ちょっと早いけどね。ちょっとダンスに行ってこなきゃいけないのです。寂しいけど。13位がやふみチャンネルさん、ありがとうございます。やふみチャンネルさん、本当にたくさん来てくれてありがとね。ふざきチャンネル、どう、ハマりましたか？また見てね、いっぱいありがとう。今日も12位がゆうゆうさん、ゆうゆうさんありがとうございます。今日はゆうゆうさんの推しのいくのちゃんと行ってきありがとう。11位が松尾さん、松尾さんありがとうます。ごめん、今止まったよね。もう一回読むね。11位が松尾さん、松尾さんありがとうございます。逆上がり上手だったよ、めっちゃ私も逆上がりしていつか載せるから見てね、ありがとう。10位がせいやくん、せいやくんありがとうございます。せいやくんもいつも来てくれてありがとう。今日ちょっとキティちゃんっぽいんじゃない、髪の毛どう、眉毛っぽい、ありがとう。いつも9位がやす19833ありがとうございます。あ、この前年齢数えたのに忘れちゃった。17だから20、あ、わかんない、きっと30歳ぐらいかな。ありがとね、私は2005年だから覚えてね、ありがとう。8位がフランさん、フランさんありがとうございます。フランさんも本当にたくさん来てくれてありがとね。明日ももしかしたら、明日はハロウィンっぽいかもしれないから来てね。明日もフランさんもハロウィンしてみてね、ありがとう。7位がマサルさん、ちょっとループしたよね。マサルさんありがとうございます。マサルさんも本当にいつもたくさん来てくれてありがとう。本当に私結構覚えてるので、マサルさんの顔も思い出せますありがとう、いつも来てくれて。またね。6位がイッチーさん、イッチーさんありがとうございます。イッチーさん今日起きれたかな、朝。私も結構起きたよ、朝。頑張、お仕事お疲れ様です、ありがとう。5位が杉太郎さん、杉太郎さんありがとうございます。なんか桃太郎みたいな名前かわいい、めっちゃ。私もリサ太郎って呼んでね、私。ちーさんもいつも来てくれてありがとう。ちーさんのかわいいシャツかわ好きだよ。
全部かわいいよ。私もいつかガーラシャツ買ってみるね。ありがとう。変わったかな、ちょっと。4位が香港のジャッキーさん。香港のジャッキーさん、ありがとうございます。私のことを17歳、なんかちょっと中学生って言ったよね。あれ、でも香港の中学生は結構大学生ぐらいに見えるってことだよね。ありがとう、いつも。サインがありさちゃん、ありさちゃん、ありがとうございます。最近会えてなかったけど、ショールームで最近めっちゃありさちゃんに会えて嬉しいよ。今日も来てくれてありがとね。お互い頑張ろうね。ハート、ありがとう。2位がのっちさん。のっちさん、ありがとうございます。のっちさんも結構7期生とね仲良くなってそうだから、リサキのこといっぱい宣伝してて、7期生にいっぱいリサキのこと話しててね、ありがとう、いつも来てくれて。ハート。1位がレイニア。レイニア、ありがとう。リサキ大好きっていつも書いてくれて、ありがとうね。私も大好きだよ。レイニアと一緒にね、ギターのね、共演だっけ、共演ですね、できるように頑張ります。一緒に頑張ろうね、お互い。ありがとう、今日もハート。よし、じゃあみんな、今日は私は早く配信が終わったので早く寝てください。今日はみんなもう夜更かしせずに早く寝てくださいね。私もダンス頑張ります。大好きだよ。バイバーイ。明日ハロウィン配信で会おうね。おやすみ。バイバーイ。ありがとう、来てくれて。